我々ナイスナイスナイスお疲れ様です。もうボタンに強くなります。大怪我してるやん。大丈夫リフトが人います。リフトリフト移動させた人いる？このターン来てない。何が重要なのそれ？何もでもないです。アクサー、ご報告されてるやん。アクサー、ご報告されてる。さっきの試合でベールちゃんにも報告されたから。自信してるの、クサすぎる。それでも、まず先に言っておきます。チャゲポヨ、この年になって敗戦タスクをミスったので、もう一度キッチンに沸きます。あ、どこ？あ、メイヤーが入れてる。いや、でも全然。メイヤーが生きてるかな？フェイクタスクではありません。あ、なるほど。あーいやーマジで、あー引きずるわーこれ。やっちまったー。なんかもう満身してた。満身を先端恐怖症だったわ。完全になんか満身してたわ。気力より貯められなくて焦ってたなー。あーでも多分ヤーマンさんやられてたと思うんだよな。僕弁当に逃げててもあーまあもう、いやーもう逃げたい。穴があったら隠れたい。死ぬの早い。なんで三者さんこんな死ぬの？確かに。なんでサンシアさんすぐ死んでる？アドミン見ちゃった。お。あ。セキュイチエレキに診察に。エレキにはヤーマンエレジーサンスクね。もう一回。一個ずつ。セキュイチ。はい。テラゾさんじゃない。テラゾです。うん。テラゾです。診察じゃなくてエレキ。エレキにヤーマンエレジー。はい。で合ってます。あ。合ってません。夏目が最後ですよね。はい、ああなら僕は診察かもしれないです、うん、どっちかわかんないです。もうちょうど扉ぐらいですね。診察も診察2です。誰？診察1誰だ？あ診察あーはいはい。三者さんかな？三者さんかな？おいとなると診察多分ね3あってエレキに1動いた感じに見えた、うん、てか3113に最終22って感じでマルコを触りました。エレジーヤーマン、エレジーヤーマンで終わりです、ね、これは。お、貨物、あ、待ってください。貨物からヤーマンは普通にエレジーさんと降りてきただけなんですけど。いや、まあまあ動いてはいるかな。でも僕は停電直そうと思ったら治ってて、で治った時にヤーマンさんが配線のところにいたかな。あ、そうそうです。で、僕は先に降りていったので、ヤーマンさんがついていってたかどうかわかんないけど。今ライン切ろうとしても無駄ですよエレジーさん。僕たちはもう一時偽装で死体を移動させようとしてるんで。キッチン2で一緒に移動してたみたいな人っています？席の方に。それがね、昨夜と寺戸さんで、昨夜が展望的で停電直して、寺戸さんの後ろついてる方ついてた方、最後の、はいはいはい、レカペかな。はい。無理ですよ。あと金庫室とミーティングが1です。ミーティングの人は昇降機かはしご登りましたね。金庫室とベールです。そりゃそうだろ。カキさん、カキと俺はあのパン君とアドミン一緒に見て最後エンジンまで行きます。ああじゃあヤーマンエレジーで決定だわ。よしじゃあヤーマンさん取ります。あ、え？あ、エレジーさんに入れてください。うわあ、決めちゃった。残念だったな。僕のことさんする必要あるこれ。どうどう。あります。はい。Thank you.
バスケやってる場合じゃなかった。ナイスです。ナイスでー、ナイス。なんでエレジーさんなんですか。僕ちょっと分かってなかったです。エレクトリカルにはが夏目山、エレジーいました、はい、夏目、うん、あえて黙ってたんですけど、エレジーさんとヤーマンさんがお互いにエレキいますと主張してます、うん、で、はい、どちらもエレジーさんとヤーマンさん最初は肯定してたじゃないですか。まあそうですね、いたのは事実だと思うんで、はい。死体値が、診察ってことはそこ二人が、エレクトリカルに自分たちの居場所を作って死体を診察に寄せてる。うんうんうん、納得はできる。納得はできる。アドミン、正のアドミンを2人で、エレジさん納得したらいけないんですけど、うん、正のアドミンを、言った場合、エレジさんとヤーマンさんどちらかが釣られるの 100% なので、うんうん、あの場面は2人で位置情報を合わせるしかない。うん、反応はです。いやー、俺はバイタル2の方を俺らにしようと思ったんだけど、ちょっとうまくいかなかったですね。そうだね。まあなんか、どうせ釣られると思うので遺言があるとすると、まあまあ、ジャッカルさん頑張ってくださいって感じですかね。これでサンシアさんがジャッカルだったら面白いのにな。うわー、すごい。ワンチャンありそう。ちょっと動き怪しかった。これ。われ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 。あ、さすがに。白クリーム。白クリーム、黄緑、チャーピック。かミサイルしよっかな。先端ミサイル発射するか。シェリフの時立ち回りガバガバなんだけど。宿舎前の、あ、宿舎前の扉の下、うん、アドミン的なエンジンのところで寺蔵さんが死んでます。はい、ポヨさん無理。はい、アーカイブで誰かカメラ見てますか、センターさん、もしかして。いや、あ、除染で一緒になってシャワーの右上で一緒になってます。上か。あ、オッケーです、オッケーです。カメラ誰か見てますよね。僕が見てます。好きね。貨物下に下がる咲夜さんも見てます。じゃあ柿さんがちょうど怪しい行動してたんで、夏目と柿の対立でミーティングにいた人っていません。え、パン君、俺がエンジンから左行くの見んかった。見てないです。夏目先生が配線やってるのだけ見ました。お縄につけ弁当で飛んで切るとか。夏目、 あとあの夏目先生と柿さん全然怪しいと思ってます。あのどっちもなんかエレキから席に入るときになんか2人とも U ターンしてたんで、うん、でしょう。何やってんのって思いました。追いかけられてたんで逃げてました。柿さん先釣りでいいと思います。役職とかは大丈夫ですか。あ、僕あれです、シェリフです。え、うん、ほら太鼓いないよ。夏目先生釣ります。シェリフです。あ、じゃあセンターさん釣ります。はい、僕もシェリフです。僕もシェリフです。はい、夏目シェリフでした。いや、まあこれは夏目先生キルしようと思ったんやけど、停電っていう邪魔が入ったもん、マジで空気読めないの。いや、もうビシビシ伝わってきた、なんか。
殺意だ。殺意がやばかった。やっぱりリアクターの方がよかったっすか。拡散援護しようかなと思って。拡散援護しようかなと思って。夏目先生を殺しに行こうと見えたんだけど。こっち目線は夏目先生殺しに行ってる拡散って言ってて、ずっと見てました、応援してました。そっか、見えなくなった。停電しちゃった、ごめんねって言いながら次終わるの待ってました。次から手伝うよ。そう、なんで俺がとばっちり食らわなきゃいけないんだよ。そうそうそうよ。全然分かってなかったわ、この理論。すごすぎる。